上流域を中心に生育する鶴吉フラグマイツジャポニカストゥードは単子用植物イネ科用シ属の植物である。同族のヨシに、姿が非常によく似ているが、やや小型の植物である。はっきりした違いは、捕服圏が地下でなく、地表を走ることである。名前は、鶴吉で、地上をはう捕服圏を鶴と呼んだものである。なお、別名として、 地縛りがあり、これは補服系が這う様子を縄で地面を縛る、という風に見立てたものであるが、この名を持つ植物は、菊花などにもあるのでややこしい。背丈は、最大では3メートルに達するが、1.5から2メートル程度の、ことが多く、50センチメートル以で帆を出すこともある。特に渓流域ではさほど背が伸びない。地下に根茎があって、数本の茎を立てるが、横に走る。 保福形をよく伸ばす。茎はまっすぐに立ち、多数の節がある。茎の葉は、長さ10から30センチメートル、幅は2から3センチメートル、長楕円形で扁平、葉先は長く尖る。また葉質は硬く、円は強くザラつく。葉はやや白っぽい緑色で、艶がない。幼少は白く、孔を吹き、全体に汚れた紫を帯び。 特に先端近くが赤く染まることが多い。これは全体に緑である良しとの違いの一つでもある。地上を伸びる。捕服形捕服形は最初は普通の茎のようでやや斜めに出て、それから横に倒れるようにして、地表や水中を伸びて、長さ3から5メートルにも達する。節ごとに小さいながら、歯がつき、その幼少の基部には白い毛が密生する。 また、節ごと肉の字型に曲がっている。この保腹系の先端や、途中の節からも根を下ろして、芽を出し、新たな株を作る。花は8月以降に出る。茎の先端から出る果樹は、長さ30センチメートルほどで、直立して先端はしだれる。よしに煮るがやや小さいのが普通。ほぼは、長さ8から12ミリメートル、よしより一回り小さい。 コボは褐色を帯びる。果実が熟すと綿毛が見えるようになる。この類のコボは数個の小花を含む。そのうちの一番下の小花は優勢で、多は良性。小花の基部にはわずかに柄のようになっていて、ここから綿毛が多数伸びる。果実が熟した時には小花ごとに脱落し、花柄には包み絵だけが残る。鶴吉の場合、包み絵が、 最下の小花の森への半分か、それをやや超える点で、半分に達しないヨシと区別される。河川の水際の日向に生える。泥でなく、砂地の瓦があるところに生える。種として、下流域に生えるヨシよりは上流に偏って分布し、ほとんど渓流域にまで出現する。よく猫柳などと一緒に生えている。水際から浅い水中に、大きな群落を作り、 そのような場所では、優先種となる。なお、周辺の止水や湿地にも出ることがある。捕腹系から出る芽、地下に茎が伸びている。捕腹系は陸にも水中にも伸び、群落を広げる役割をする。節から根を下ろすと、そこから、竹の子の小さいのみたいな芽が伸び、次第に、複数の茎が出て、それと共に、多数の根が伸びて、株を定着させるが、 さらに地下に向けてまっすぐに地下茎が伸び、より深いところで根を出すので、さらに株を安定させるようになる。下流域の吉原のような広い群落は作らないが、それなりに密生した群落を作るから、小鳥の隠れがともなるし、根元は沼エビ類や水生昆虫などの良い住みかとなる。渓流においても、その根本は水がよどむから、 流れてくる落葉も集まり、比較的遊泳力の弱い水生昆虫などが集まって見られる。本州から九州、それに沖縄島から知られる。国外では、国後島、朝鮮半島、中国、台湾、シベリア極東域に分布する。タイプ産地は日本。ヨッシがあまりにも有名なため、ツルヨシもヨシと同一視されていることが多い。 実際に、ヨシによく似ているが、以下の点で異なる。普通は、ツルヨシがヨシより一回り背が低いのですぐにわかるが、中流のやや砂の細かいところや、川の周辺の止水に出る場合など、ヨシとそっくりの姿になることもある。その場合も、蒸気のような細部では、区別できる。また、乾水にも、強く、歯の基部が、ややすんなりしている点などは、 渓流植物の特徴とも共通するもので、より水流の早い生育地への適応とも取れる。長く捕復系を伸ばす性質も、より基盤の不安定な環境への適応と見られるかも、しれない。大水などで群落の一部が失われた場合にも、すぐに鶴を伸ばして、群落を広げるのが見られる。茎は、よしと同じように利用されるが、背丈は低いので利用先は限定される。 上流域の河原の群落、水中にも保腹系が伸びるむしろ河川においては河原を安定させる植物として重要である。多自然型の堤防やビオトープ施設の構成などにも利用される。生育環境の幅が広く、また成長も早いために、このような目的では優れている。また、水質浄化の働きも期待される。 しかし、規模の小さいビオトープ施設では、その繁殖に手を焼く場合もある。素早く広がる上に、茎と根を深く水底の内部に下ろすので、買っただけでは退治できず、しかも引っこ抜くのも困難であり、あっという間に、背丈より高い鶴吉の群落に覆われることがありがちである。ありがとうございます。